はい、皆さんこんにちは。今日はグアムに来ました。でね、みんな今だいたい1万円企画とかやってるじゃないですか。1万円企画？はい、1万円企画です。しゃー、やんの今から今から、はい、今からっていうか、グアムで1万円企画、みんな何が買うでしょうかっていう、ね、マジやりましょう、やりたいと思います。ね、みんなじゃあ1人、はい、100ドルずつ。これ1万1人、ありがとうございます。そうだ、1万500円ぐらい。マジ？1万企画。やったー。はい、1万900円好きに使ってもらって構わないんで。1万1000円 ?1 万500円ぐらいかな。やった。はい、1万企画です。自由？各自1万円。各自1万円。使わないっていうのも手ですけどね。使わないで日本円にしたらいいか。約1万円です。使いたいよね。日本円にしたら、せっかくなんだ。1万企画やっていきましょう。はい、今日はね、着いた日なんでね。どれ乗りたい？バイキング。子供か。これジェットコースターじゃない？動くね。まさか動かないよね。はい、乗りたい。ジェットコースターも買ってない。そうっすね。まあいろいろ見てから買った方がいいかなと思って。プレミアムアウトレットに行きます。いいのがあるといいですね。1万円企画、まだ買ってません。広い。ロスドレスフォーレスに行きました。結構安いよね。半額ぐらいになってる。6ドル95セント。すごいね。これ何これ？これなんかいくら？元がいくら？これかわいいやん。結構安い。なんでも長いな。モモもなんか靴買おうとした。ママ？それ元いくらなの？30ドルが21ドル。まあまあ1000円ぐらい安い。というかこれどう、可愛くない？スケッチャーズじゃん。スケッチャーズ3200。さっき見てきたら結構高かったよ。あー、55ドルだもんね。でこれ誰か履いてみない？いいんじゃない。これなんだ、嫌だこういうの。さあ、ここで100ドル企画で買い物します。はい、そういうわけでね、グアムから帰国してまいりました。いやー、早かった。あっという間だったね。お疲れ様でした。で、何を買ったかのを紹介していきたいと思います。はい。じゃあ、まず一つ目出してください。せーの、出す。私これ一気に出ちゃう。待って。何出す？これ。何でもいいよ。いいよ。あ、じゃあ自分の一番お気に入りのものを最後にしてください。待って。まずじゃあ一番全部お気に入りだけど。そう、全部お気に入りかもしれないけど、まずはずっと、なんつうんだろう、自分の中でこう順序があるじゃないですか。一番お気に入りなの最後に持ってくる。マジ？待って、全部お気に入り。いいよ、どれでも。せーの。はい、これ何ですか？どっちから？どっちから？はい、これはなんか、はい、携帯のうつるつる、ケースのショップ。映る。映る。映った。はい。横鏡っていうか、なんか金鏡になってんの、ちょっと。ああ、それが全部で、はいはい、800ドル。8ドルね。約8ドル。こっちのケースが1800円。あ、ケースもなんだ。あ、1500円。あ、ケースとそれを買ったのね。そうで、へぇ。こういう感じ。これがここに入った。じゃあ、なんかもうつけてくれた店員さんが。ケースも入ってて1800？これなんかここにこうやってやってみる。なんか一箇所にここ貼れて、こうやって、うん、これ壁だとしたらこうやってね、うん、それでここになんかこうやってカシッて壁にくっつけられるってこと。そうそうそう。あーって感じです。なるほど。じゃあこのケースがいくらだっけ。1500円。15ドル。でこの金ピカが8ドル。この金ピカどうなんだっけ。こうなんかなってなかった。ボボンってなってる。こうやって挟んでめっちゃ持ちやすいの。これ持ちやすいね。フィットするの。あと置けんでしょ、下に。そう、横にこうやって YouTube 見れる。なるほど。って感じでーす。って感じです。これ2つ。じゃあ計算機に入れてください。はい、はい、日本円で入れる。これはね、日本円じゃなくて友達とお揃いで買った。まあ何だけど、これは、はい、
これ何ですか？お土産として買ってあげたのじゃ1個。そうだよ。じゃあ2個買ったので。2個で30ドルです。30ドル。え、結構するね。何これ、ボールじゃないの？いや、わかんない。なんか可愛かった。お風呂場のあの線のやつじゃなくて。はぁ、違う。なんか可愛いから買った。見して、よく見える。お風呂場のね、蓋みたいなやつ。そうそうそう。あ、こう、完全にお風呂場のあれじゃん。蓋をつけるやつ。では、ここに、あれ。めっちゃ細かくできてる。何これ、羽？羽と星がず。で、あとなんかもう一個商品のやつで買ったから一緒につけたら可愛いかなと思って買いました。なるほどね。これでじゃあ、はい、計算機入れてください。これが1500円が2個、ね。2つ買ったの。え、1500円2個？でもいいじゃん、ね、なんか可愛いから。なかなかですね。それで3000円ですか。そうだね。なかなかですね。これ何なの？シルバー？これなんかピンクゴールドみたいな。プラスチックじゃないの？全然違う。可愛いから買いました。見して見して、ちょっと。ピンクゴールド。可愛いけど、1500円つの？色だったから買っちゃった。なるほどね。羽可愛いね。目の？GP、あ、GP で買ったんだね。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、こう置いてってください。はい。これね。置いといてじゃん。置いといて。はい、次。はい、じゃあ2個目ね、いきます。せーの。じゃーん、くー。これね、はい。これね、何？クマね。2つ買いました。あ、自分の分と友達の分。座ってんのと立ってんのね。あ、違うんだ。かわいい。モタコみたい。ちょっとよく見して。ふわふわ。え、花っぽい。花だよ。で、これ400、4ドルぐらい。そう。3ドル99セント。3.99 セント。なるほど。はい、400円です。はい。で、こっちは、マリリン・モンローね。の T シャツですね。マリリン・モンローってこれか。なんか見たことあるな。これマリリン・モンロー、有名な女優さん。ちょっとかわいいなと思っちゃった。でこれがなんだっけ 12.99 ドルですね。はい、はい、そしてね、じゃあ3つ目、せーの、じゃん。はい、これは何ですか？じゃあまずこっちから、アイシャドウ。アイシャドウ、カラー、カラーがいっぱいついてますね。安かった、これ。めっちゃ映っちゃったなんかね、GP だっけ？ GP ストア、あ、GP だっけ？めっちゃ JP 全部キラキラにしました。ラメ入りですね、うん、これいく何ドルぐらいですか？約500円だった気がする。 4.9 安いね。 4.9 4ドル9セント。 4ドル99セントですね。5ドルですね。じゃあ5ドル足しといてくださいね。はい、はい、これ MK。 これね、本当はね、ほら、68セント68ドルですね。もうね、してんだけど、うん、このいっぱいあるお店で買ったら、あ、これね、アメリカで有名な、アメリカでいっぱいあるお店らしいですね。なんか結構安いよね。めっちゃ安くない？めっちゃ安いね。掘り出し物が結構ある。で、これはお姉ちゃんと半分越して、そうですね、19ドル99セントだから約10ドルぐらいですね、うん、マイケル 0.00 マイケルこれ、足すの読めません。本当にすごいの、このお店。このお店すごかったね。本当にすごい。めっちゃ日本でブックストアみたいな感じだけど、新品のもの。ブックストア。ブックストアじゃない。ブックオフ。なんか、はい、次。ディスカウント的な感じでしたね。ちょっと。はい、次はね、4個目ですね。はい、はい、見せてください。せーの、じゃん。なんですか？マックリップ。マックリップ。あ、病気 YouTuber でした。リップ。なんでその色を選んだんですか？なんか暗めで。暗いね、だいぶ。可愛いから。開けてみる？日本だといくらぐらいするんだろう。これ1800円ぐらい。日本もっと高いよ、マック。そうなの。まあ、1800円ぐらい。消費税かかるからね。これは、メンズ店で買いました。ディア？Dear You 2007番です。何ですかそれ？やってみたかったやってみたかったやつ。これは、はい、スイートサクラの233番。見えないバーコードの方ばっかり、ね、スイートサクラ233、じゃあ開けてみます。あるんだ、マック初めて。私行くぞいきます。マックのリップって憧れなんですか？いや、わかんない。そう思ってないから。でもなんかシャネルみたい。いきまーす。
あ、こっちはなんかあれだね、赤ピンクみたいな、いい色ですね、なんかマットすぎても気持ち悪い、かなり赤いね、でもキラキラするよね、あ、つってか、なに、ラメみたいなのが、そう、かわいいって思って、ちょっとね、ずれちゃうピンとか、止めろし、これにしました、はい、そっちはなんかいい匂いする、甘い、いいして、つけてみて、じゃあ手にね、手にやる、ラメ、ここでしょ、え、口につけんじゃないのこれ、まだ使えない、もったいない、暗いね、はい、これ暗いね、ババアみたいね、うさ口につけてみる、ババ臭い、メロ系 YouTuber 手につけるからね、かわいい、こんな感じ、たくさん、あー、リップ薄いね、リップだもんね、何回も塗れば濃くなるかなって、そうか、リップだもんね、あ、でも口、こんぐらいでなら別にそうですね、これが口紅じゃないもんね、バニラみたいに、めっちゃいい匂いする、口紅じゃないから、ね、ジルしか持ってなかったので、形が綺麗、まあ、使いたくない、はい、これが18ドル18ドル50セント18ドル50セント、1850ぐらいですね、じゃあ足します、はい、18ドル50と足してください、はい、18ドル50と足してください、はい、次はね、5個目ですね、せーの、ドン、はい、こっちはお腹出すなっつうこれズボンね、ライブ、中国人みたいなね、これもこのあれベルト買ったところ、中国の太これもね、うん、斜めについてるのがいいの、これあの飛行機乗るとき引っかかった金属だからあ、ピンポンってなった、そう、触るのも、私一機械両方ともピーピーなっちゃったマジで何になったので、こっちはこれもこのベルトとかも、ね、安いとこね、5ドル99セント。何の筆これ？アイシャドウ、アイシャドウとか。ここに塗るやつ。絵の具ね。あ、好きだね。1、2、3、4、6本入り。6本入りで。1個100円ぐらい。そうだね。1個100円。6ドルぐらいですね。白で可愛い。6ドルぐらい。これは 7.99 ドル。ズボンは8ドルぐらいですね。はい。じゃあ、合計してください。はい、次の品物。ラストです、ハランさんは最後ですね、うん、で、6個目か、はい、じゃあ、よーい、せーの、ドン、はい、じゃあこっちからいきます、こっちは何ですか、ポーチ、化粧ポーチ、透明なんだ、そう、中が透明、可愛い、これ買うって決めてたもんね、最初からね、わざわざ最終日に買いに行ったわ、これ、また同じとこ行きましたね、それなんか、皮がついてるの、皮？皮じゃねえか、イカだ、イカだね、疑似餌ですね、釣りに使うんです、そうですこれね、ここのあれがでかいからいっぱい入るからいいなと、そうだね、深そうだね、結構ね、でもこれちょっと高いんですよね、これ何でしたっけ、25ドルです、おー、すごい、これが一番高い買い物かな、そうですですね、2500円、すごい、はい、で、こっち、はい、すごい、何ですかこれ、高級ですね、はい、なんだこれは、出してみましょう、かわいいよ、すごい高級だね、高級っぽく見えるね、高級っぽく見えるこれね、なんかあのさっきのベルトとか買ったお店に、よく見えないから、あんまり動かさないでね、置いてあったんだけど、そうだね、ショーケースの中に入ったもん、ちゃんと、そうなの、ここが高級のやつで、いくらだっけ、2000円、1019.99 ドルで、ね、19.99 ドル、ネットで調べたら1万ぐらいしたやつで、そうだね、日本の普通に可愛いやつで調べたら1万5000ぐらいで売ったよね、そうだからラッキーと思って、ラッキーだ、2000円で新品です、でこれとこれ一緒につけたら可愛いかなと思って、あ、確かにカラー的に合いますね、あ、いや素晴らしい、素晴らしい、うん、だから、あ、逆だった、逆だねちょっとこれサイズ調整も必要だけどね、でも緩いわ、可愛いかなと思って、19.99 安いしね、でーす、ちょっと高級っぽく見えるけどね、そう、かわいい、はい、はい、じゃあ最後の品物でーす、せーの、じゃーん、なんですかこりゃトム&ジェリーですかこれね、うん、普通に着ないから、オーバーオールの下に着るから あんま見えないからいいなと、そうなんだ、丈が短い、クリスマスみたい、丈短いね、それ腹出ちゃう、見えない、後ろなんかあんの、後ろ多分何もなくて、あ、赤文字ですね、はい、これが何ドルしたんですか、13ドル、12.99、これ同じとこか、ほとんどあそこで買ったね、あそこは値段安かったね、いろいろ品物も見るのもすごい
すごい量あったよね。買うときもめっちゃ並ぶ。むずすっげー並ぶ。そう、レジがすごい混んでますね。いっぱいあるね。めちゃめちゃでも掘り出しもあそこありますよね。はい、というわけで合計してみてください。合計してみて。合計します。こんな感じですね、買った品物はね。すごいですね、まあ、モンロー。おー、うまい、買い物上手。ダナちゃんの買い物上手。はい、じゃあ、さあ発表、結果発表。100ドル企画の合計金額は、せーの、じゃん、じゃん、おー、98.12 ドルと 99.4 ドル、うまく収めましたね。残ったの50円と100円ぐらいじゃないですか。そう、200円。日本よりなんか安いのと、あと税金が入らないから。そうだね、消費税がね、ないんでね。バラヒー、いい買い物できましたね。バラヒーで。どうでした、100、1万円企画。めっちゃ楽しい。気にしなくていい。買ってとか言わなくていいから。そうそうそうね、まあ、こっちもね、こんなのいらねえじゃんって言わなくていいんで、うん、まあ、よかったです。また行きたいですね。行きたい。タイミングが合えばね。一番買い物できたよね、今まで、うん、そりゃそうだよね。でも買い物になっちゃうともったいない気がしちゃってね。せっかく綺麗な海とかあるのにね。これ可愛いね。いいですね。もう念願のいろんなもん買えてよかったですね。よかった。はい、じゃあ皆さんもぜひ100ドル企画、これから。高くない100ドル。この店マジおすすめだよ。あ、そうだね、100店舗あるんでしょ。あれ100ドル客ロスロス、なんかね、そう、あのマイクロネシアモールにも入ってたし、両方入ってたよね、うん、あのプレミアムアウトレットにもありましたね。両方かなり広いし、売り場すごい広い。質の量やばいよね。うん、かなり広くて、もう物がね、多すぎて迷うぐらい。でもどっちか、うん、あ、だ、メンズもあったけど、まあメンズもあったけど、レディースの方が多かったかな。化粧品もあったからよかった。うん、そうね、時計とかもね、結構安く売ってましたね。安かった。まあ高級時計はないですけど、うん、なんか高級、普通の時計、うん、結構安く売ってますね。はい、はい、はい、以上です。バイバイ。チャンネル登録よろしくお願いします。